メリカのトランプ大統領が今年中、イラン核合意について、認めないと、意したことを受けて、イランへの制裁を、発するかどうかの判断を委ねられていた。アメリカの議会は、制裁を再開する手続き、見送り、イラン核合意は当面維持される、党首になりました。トランプ大統領は、4、10月、イラン核合意について、認。トランプ大統領は、イランに敵対する姿勢をその後も崩しておらず、来月には核意に基づいてイランへの制裁を解除した。対を維持するかどうかを大統領自ら